こうとか言うとこの兄ちゃんはや。おい、何普通に返してんだ。スズランが舐められんだろうが。うっじゃあ聞くけどよ、お前らの中に宝泉なりその親子ってところにたった一人で乗り込める度胸のある野郎が一人でもおるんかい。これうちに一人で乗り込んできたのは宝泉の上田社長以来二人目だ。それだけでも悪手もんだろうが。あいつはラオを訪ねてきたうちの客人だ。この件をうちが預かる。親子を花岡藤雄、アンテナ張っといて。了解です。それだな、他の一派の動きにも注意しとけ。油断なんねえからな、このスズランは。